おはようございます。桜井です。ビットコインが9万2000ドルへ向かう可能性があるという予測が出ています。一方で、ドージコインやペペといったミームコイン市場にも異変が、大口投資家、いわゆるクジラたちが静かに動き始めています。さらに日本企業の動きも注目されています。メタプラネットがまたビットコインを買い増しし、企業が BTC を保有するトレンドが加速しています。そしてソニーと LINE が Web3 分野で新たな提携を発表。これは日本のブロックチェーン市場にどんな影響を与えるのでしょうか。今回の動画ではこれらのニュースを徹底分析し、仮想通貨市場の今後について考えていきます。最後に皆さんの意見もぜひコメントで教えてください。それでは早速いきましょう。まずは最近のミームコイン市場の動きから見ていきましょう。ビットコインの価格上昇に伴い、ペペやドージコイン、柴犬コインといった主要なミームコインも価格を上げています。特にペペは過去24時間で 11% の急騰を記録しました。これはミームコイン市場が再び活気を取り戻している兆候かもしれません。なぜミームコインがここまで動いているのか、その理由の一つには市場全体のセンチメントが改善しているということです。ビットコインが堅調に推移することでリスク資産であるミームコインにも資金が流入しやすくなります。特に短期トレーダーや投機的な投資家が動きやすい状況になっているわけです。さらに注目すべきなのはドージコインのクジラの動きです。価格が下落する中でも大口投資家はドージを大量に買い増ししていることが確認されています。過去24時間で100万から1000万ドージを保有するアドレスが1億4000万ドージを追加購入しており、これはかなり強い買い圧力を示しています。これは短期的な調整局面にもかかわらず、長期的にドージを評価する投資家がいることを示唆しています。また、オンチェーンデータによると、同時のソーシャルボリュームが最もネガティブな状態に達していて、これは市場が底を打つサインの一つとされています。通常市場のセンチメントが極端に悪化すると、そこから反発するケースが多く見られます。つまり今のミームコイン市場は短期的な上昇の可能性を秘めているということになります。このまま市場が強気を維持すれば、ミームコインブームが再びやってくる可能性もあります。ただし、こういった相場では、FOMO、取り残される恐怖による無計画なエントリーには注意が必要です。次はビットコイン市場の最新動向を見ていきましょう。現在ビットコインは強い上昇トレンドを維持していて、82,500ドルから83,500ドルの重要なレジスタンスを突破すれば、88,000ドルから92,000ドルの範囲に急上昇する可能性があると分析されています。この上昇シナリオを支えているのが大口投資家、いわゆるクジラたちの動きです。過去30日間でクジラたちは65,000BTC 以上を蓄積していて、これは大規模な買い圧力を示しています。さらにビットコインの市場占有率は年間最高の 61.3% に達していて、これはビットコインが市場の中心であり続けていることを示唆しています。一方でイーサリアムの市場は 8.6% に低下していて、資金が BTC へ集中している傾向が見られます。さらに企業によるビットコインの買い増しも注目されています。日本企業のメタプラネットは新たに 162BTC を追加購入し、合計 3050BTC を保有することになりました。この発表を受け、メタプラネットの株価は一時 8% 上昇しています。このように企業がビットコインを財務資産として積み増す流れは、今後のビットコイン市場に大きな影響を与える可能性があります。こうした背景を踏まえると、ビットコインは今後も強気相場を維持する可能性があります。ただし価格が82,500ドルのレジスタンスを超えられなければ短期的な調整が入る可能性もあるため、市場の動向を注意深く見守る必要があります。この先ビットコインの価格がどこまで上昇するのか、あるいは調整が入るのか、引き続き情報を追っていきます。次は仮想通貨関連の最新ニュースを見ていきます。まず注目すべきは、米国下院金融サービス委員会がステーブルコイン規制を支持しつつ CBDC 中央銀行デジタル通貨には反対する姿勢を示したことです。この規制の目的は、ステーブルコイン市場の透明性を高めるとともに、米ドルの国際的な地位を維持することにあります。
下院委員会のメンバーは適切な規制を導入することでステーブルコインが米国経済を強化し、ドルの競争力を保つのに貢献すると考えています。一方で CBDC についてはアメリカの価値観に反するという意見も出ていて、政府が発行するデジタル通貨に対しては依然として慎重な姿勢が続いています。この動きは仮想通貨市場にとって重要なポイントです。なぜならステーブルコインが公式に規制の枠組みに組み込まれることで、より安心して利用できる環境が整うからです。例えば USDT や USDC といった既存のステーブルコインはすでに市場の 90% 以上を占めていますが、新しく登場したリップルの RLUSD は現在市場シェア 0.7% 未満にとどまっています。この規制がどのように影響するかによって新興ステーブルコインの今後も変わってくる可能性があります。ステーブルコイン市場が安定すれば仮想通貨全体の信頼性も向上し、大手金融機関や企業が本格的に参入するきっかけになるかもしれません。逆に CBDC に対する強い反発が続く場合、今後の金融政策にも影響を及ぼす可能性があります。この話題は引き続き注目していく必要がありそうです。それでは次に日本企業の最新動向を見ていきましょう。ソニーと LINE が Web3 分野で新たな提携を発表しました。この動きが日本のブロックチェーン市場にどんな影響を与えるのか詳しく見ていきます。今回ソニーと LINE が Web3 分野で新たな提携を発表しました。この提携により LINE の4つのミニアプリがソニーのブロックチェーンネットワークソニウムに統合される予定です。統合されるアプリには睡眠管理アプリのスリーパーゴッチ、農業シミュレーションゲームのファームフレンズ、AI を活用したパズルゲームのパフィーマッチ、そしてソーシャル戦略 RPG のポケットモブなどがあります。これらのアプリがソリウム上で動作することでブロックチェーン技術を活用した新しいユーザー体験が提供されることが期待されています。特に注目すべきなのは、この統合によって LINE の約2億人のアクティブユーザーが Web3 の世界にアクセスできるようになるということです。これにより日本国内の Web3 の普及が一気に加速する可能性があります。さらにソニーのブロックチェーン技術と LINE の巨大なユーザーベースが統合することで、ブロックチェーンを活用した新しいサービスの展開も期待されています。この提携は日本企業がブロックチェーン市場での競争力を高めるための重要な一歩と言えます。海外ではすでに Web3 や NFT を活用したサービスが拡大していますが、日本はまだ発展途上の段階です。しかしソニーや LINE のような大手企業が参入することで国内市場の成長が加速する可能性があります。ここまで仮想通貨市場の最新動向を見てきました。ビットコインの価格予測やミームコイン市場の活況、そして日本企業のブロックチェーン戦略など今後の動きがますます注目されていると思います。とはいえ仮想通貨市場は常に変動が激しく短期的な売買が難しいと考えている方も多いと思います。特に価格が下がっている時に今エントリーをするべきなのかと悩むこともあるのではないでしょうか。そこで短期トレードに興味がある方におすすめなのがみんなのコインです。みんなのコインは暗号資産 CFD を提供しているサービスです。これの何がいいのかというと、売りからもエントリーができるということです。通常の現物取引では価格が下がっている時にはなかなか買いにくいですが、みんなのコインなら下落相場でも利益を狙うことが可能です。さらに最大2倍のレバレッジをかけられるため、資金効率よく取引ができます。少額から始めたいという方にも向いています。また暗号資産 CFD のため資産の受け渡しは行わず、ハッキングや流出リスクがないという大きなメリットもあります。最近は取引所のハッキングリスクを心配する声もありますが、みんなのコインならその心配がなく安心して取引ができます。みんなのコインの詳細や口座開設については概要欄のリンクからチェックされてみてください。はい。ということで今回は仮想通貨市場の最新動向についてお話をしました。ビットコインは88,000から92,000ドルへの上昇が期待される一方で、ペペや同時コインなどのミームコイン市場も活気を取り戻しつつあります。特に大口投資家が同時を買い増ししていることは市場が反発しているサインとも考えられます。また日本企業の動きとしては、メタプラネットがビットコインを追加購入し、企業が仮想通貨を財務戦略に取り入れる動きが強まっています。さらにソニーと
LINE の提携によって日本の Web3 市場にも新たな展開が期待されます。それではここで皆さんに質問です。ビットコインはこのまま92,000ドルまで上昇すると思いますか？ドージコインやペペなどのミームコインは今後どうなると思いますか？ソニーと LINE の提携は日本の Web3 市場にどんな影響を与えると思いますか？個人的にはソニーと LINE の提携が非常に興味がありますので、僕自身もやってみようかなと今は思っています。そしてドージコインやペペっていうのは僕は長期的に見ればもっとね、上がっていくんじゃないかなと思っていますけれども、皆さんはどうでしょうか？ぜひコメントで意見を聞かせてもらえればと思います。はい。ということで本日の内容は以上です。ここで重要な点をお伝えしておきます。暗号資産投資には価格変動のリスクが伴います。特に短期間で大きな価格の上下が起こることがあります。したがって投資を行う際にはしっかりとリサーチを行い、ご自身のリスク許容度を確認した上で判断することが大切です。投資は自己責任で行うものであり、他の人の意見や情報に左右されず、ご自身で納得してから行うようにしましょう。この動画はあくまで情報提供を目的としていますので、最終的な投資判断はご自身で行っていただくようよろしくお願いいたします。では、今後も暗号資産の海外での最新情報をお届けしますので、ぜひ暗号資産情報が気になる方はチャンネル登録をお願いします。そして今日の動画の内容が参考になったと思われたら、高評価もよろしくお願いいたします。では最後にお知らせがあります。今、暗号資産に関して情報交換できるオープンチャットを用意しております。このオープンチャットでは暗号資産に関していろいろと情報交換できるコミュニティの場となっていますので、興味がある方は参加されてください。参加費用は無料です。参加方法ですが、概要欄に僕の公式 LINE を用意していますので、そちらより登録してもらうと自動返信チャットにてオープンチャットのリンクを記載しています。そちらから参加されてください。では本日も最後までご視聴していただきありがとうございました。